おはようございます。今日の話は小林誠寛さんの人に優しく自分に甘くという本の中から流れを受け入れるという話です。私たちの人生にはたくさんの選択肢があるように思っても、これしか選べないという状況や流れがあります。生き方、仕事、方向、すべて私はそういう流れを感じたときは宇宙からの示唆だと思い、それに対しては抵抗しません。流れを受け入れるようにしてきました。宇宙からの示唆を素直に受け入れて、自分の好き嫌いなどという感情や価値判断は二の次にする。これが私の言う謙虚さです。世間の目を気にしたり、人にどう評価されているか、どう思われているかで判断したりするのではなく、偶然的なことが複数2つ以上重なったら、きっとそこには何か宇宙的な意思があるに違いないと思って、それに従う、流れに乗り、そのままいかだで下っていく、そういう意味での謙虚さなのです。こうしてみたらという宇宙的示唆を感じたら、すべてをそれに委ねてみてはどうでしょう。実は委ねるとは言っても、それが示してくれる環境はすべて自分が生まれる前に設定し用意してきたものですから、自分にとっては悪いようにはなっていません。人生について何かを考えて生きる必要がない。安心してただ流れを受け入れていけばいいというのが私の結論です。この流れを受け入れるという感覚は人生の後半生になるとだんだんと分かってきます。前半生では流れに逆らっても自分の意思を押し通し、目標や夢に向かって突き進むという感じの人が大多数だからです。というよりも、目標や夢を実現するために必死の努力をする人が偉いのだと、学校でもほとんどの親も会社でもそう教えています。特にスポーツの世界ではそれが顕著です。オリンピックの金メダルを取るために超人的な努力がもてはやされます。しかし大多数の一般人、凡人はそうはいきません。何万人の中から選ばれたアスリートや芸術家、起業家、タレント、リーダーはむしろ特殊事例です。夢を見るなとか、そんな大きな目標は絶対無理だと言っているのではありません。ただ夢や目標を持たずに流れを受け入れて生きるという生き方もあるということは知っておいた方がいいと思います。特に後半生は流れを受け入れて生きていると、全く考えもしなかった方向に流され、面白い人生になっていくのが分かります。2つか3つの同じようなメッセージが来たら、それが流れ。いろんなタイプの人と会ったり、たくさんの本を読んだり、コミュニティに出かけたりして、とにかく動いているとメッセージは来やすい。それが良き偶然が良き偶然を呼ぶという生き方です。流れを受け入れる生き方も素敵です。じゃあ今日これで終わり。